ご視聴ありがとうございます。ボスビッグです。毎週水曜日はケーナの日、もう木曜日になってますけども申し訳ございません。時間を押して押してなんか最近朝になっちゃってますから、ちょっとね早まったでしょということですね。今日はケーナ続きやっていこうと思います。ケーナのフォトモードが結構優秀でしたね。で前回が、子供たち2人と出会って、まあ、僕たちの村に来てということで誘われたところで終わりました。それでは今回はその続きやっていきたいと思います。まあ村に行っていろんなアイテムを収集してきました。では続きやっていきましょう。ルスさん、あそこに行くのね。すごい高いとこだね。結構ね、あの探索する場所が至るところにあるんですけど、まあマップを開くと、まあルートが大体見えるんで進めていきたいと思います。ん？何これ？ちょっとなんかゾワッとしちゃいましたね。ゾワッとしちゃいましたね、これ。猿かなと思ったんですけど、なんとなく小峠に似てましたね。猿っていうとやっぱ小峠ですから。なんでも小峠って言ってればいいみたいな感じになっちゃってるんですけど。いつかね、小峠さんに怒られたいなっていう目標を持ってやっていこうと思います。それではですね、戦っていきましょう。お、盾。もう盾持ってる敵がいるんですけど、この盾は強攻撃で一回盾を破壊してやらないとダメージが通らないです。なかなかよくできてますね。強攻撃で破壊していくと。で、やはり雑魚でもですね、このように体力を奪われていきますので、まあ一回の戦闘でダメージを受けられる回数っていうのがね、毎回決まってるんで、なかなかですね、バトル中もね、没入感がある作品になっております。ちょっとでかいやつ出てきました。危ないですね、もう一発も食らえない。で、回復アイテムっていうのがね途中で出てくるんですけど、ここ大丈夫だったね。なんだろう、体力ゲージが赤くなったんで、赤くなるとあと一発でアウトっていうあれなのかな、目安なのかな。これ回復アイテムですね。こうやると回復します。はい、全回復と。甘い！パリー！やっぱパリー決まると結構ね気持ちいいです。倒していく。で、めっちゃ経験値もらえた？あ、145増えて545溜まってるってことか。この経験値は何に使うんだろう。なんかスキルツリーみたいのあったな。ちょっと後で成長させてみましょうか。多分その経験値だと思うんですけど。じゃ森を浄化しました。はい、癒されますね、このゲーム。実に癒されます。では奥に向かって進んでみたいと思います。太郎の記憶の一つ、どこに導いてくれるんでしょうか。とりあえずついていきましょう。ちょっと充電しますね。充電しとけよって話ですけどね。 PS5 のコントローラーの充電の減りがめっちゃ早い気がします。多分ね、マイクとかもねコントローラーに全部ついてるんで、それも原因なんじゃないかなと思いますね。あと振動機能ね。でね、 PS5 のコントローラーで怖いのが、オンラインゲームやってる時ね、デフォルトでマイクがオンになってるんで、毎回起動した後にねミュートにしないと恥ずかしい。では太郎の記憶をたどって、ここら辺かな、ここまで来ましたね。で、インタラクトすると。森の涙。一度壊れて新しいものが生まれると。自然の原理ですね。で、これ何するんだろう。ああ、これで壊していくんですよね。これで赤いの壊せるんで、壊していきましょう。奥にもある。えい！お、なんかトロフィーゲット。で、インタラクト。なんだこれ、カエルみたいな。何これ、カッパ？カッパっぽい。経験値もらえんのか。なんかホライゾンゼロドーンみたい。ほっと。で、どうしようかな。さっ
き結構集まった経験値をちょっとアップグレードしてみましょうか。なぜ今までしなかったのか自分でも謎ですけど、アップグレードね。これね、一個だけアップグレードしてんね。何これ。あー、なるほど。どれがいいかな。シールド欲しいな。あ、なんか飛び道具みたいな、これもらっときましょう。これロットレベルが足んないのか。あの、ちっちゃいやつ集めないといけないんだ。かわいいやつね。で、スプリント攻撃、重いがいいかな。シールド破壊できると思うんで、こいつにしときます。オッケー。オッケー、サンタフェイ。さらに奥の方へと進んでまいりました。ルスさんの家を求めてね。ただいま、旅をしております。あそこだ、だって。ついに来たか。足が壊れている。どうやって助けてくれんの？お、出た。頼むわ。あー、引っ張るの。急いで。大丈夫？結構余裕ある？大丈夫か？1、2、危なかったな。一瞬で落ちるね。危な。怪しい村へ入ります。いた、小峠。あ、2匹いる。怪しいね。敵の気配がプンプンですね。何すればいいんだ。ちょっと日本の雰囲気醸し出してますけど、ケーナちょっと面白いな。癒しゲーだと思ったけど結構面白いっすね、やっぱり。ん？敵。もうさっき、ちょっと、食らいすぎ。さっき、解除した技を出そうと思ったんですけど、出ないっすね。どうやって出すんだろう。なんかゲージがあんのか。ゲージが溜まんないと使えないのかな。ちょっと使ってみたいんだけど。で、あの仮面が出てきたら、さっきのスプリント攻撃、重い。これか。あの、体力ゲージの上の、あの黄色い円のゲージがね。なるほどね。あれが溜まると、あの技が打てるってことか。なるほどね。で、敵を倒すと、ゲージが上がっていくのか。ああ、そういうことか。なるほど。はい、浄化していくと。森を浄化していく。ケーナが森を浄化していく。癒されるゲームと。で、浄化した後は謎解きが始まると。どうやって開けんだよ、これ。どうやって開けんだ、これ。こういう時は近くを探索しよう。よし。あった。何かしらが。何かしらがあった。なんすか、この綺麗な石。どこに置けばいいんだろう。とりあえずここ置いてみようか。これで移動すると。来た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 。で、パルス放てばいい。パルス。何か変わった？変わってる様子ないっすね。とりあえず真ん中かな？あそこの。この場所へ移動してと。で、パルス。お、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 消えた。じゃあやっぱこっちかな？こっちなのかな？ここしかないな、もう。パルス。なんか光ってるけど。とりあえずここに置いてみよう。さっき置いたんだけどな。何かが間違っている可能性がある。真ん中に置いて、で、どうすればいいんだ？パルス。光った。変化なし。どうすりゃいいんだよ、もう。そういうこと？そういうこと？
どういうこと？よくわかんないけど、なんで開いたの？仕組みはわかんないですけど、まあ謎解きをクリアしましたんで進んでいきましょうか。おー、暗いですね。めちゃめちゃ暗いですね、これ。ちょっとよしと。で、パルスを放つと照明が出ると。そういうことか。なるほどな。よし、二段ジャンプで、パルス。おお、綺麗。すごい幻想的。素晴らしい。ケーナス最高。ケーナス最高。癒し。よし。光ってんねー。こっち行ってなんか隠しないか。いいや。めんどくさいから。癒されるんでね。ボスビッグはケーナで癒されたいと思うんで。週一のこのボスビッグの癒し、ケーナ。毎週水曜日はケーナ。よし、やっていきましょう。ボスっぽいね。はい、来た。予想通り。悪く言うと典型的なパターンですね。おー、なんだこれ。きっしょいな。待って、カッパだって。カッパ？お皿ある？これちょっとめっちゃ強いじゃん。めっちゃ強い。カッパ、カッパを倒すぞ。なに、この下が赤いとこから出てくんね。おお、痛い、死んじゃう。で、ザコを放っていくと。どういうことよ、カッパさん。あ、すぐ逃げちゃう。これこそあれなんじゃない、あの必殺技、あれを当てるのがいいんじゃないでしょうか。パリーはあれか、攻撃の方向いてないとパリーになんないんだな。ここだな。来い。全然当たんない。やっぱ必殺技を当てたいと思います。で、ザコを出す時にザコを倒すと、まあ、ゲージ溜まっていくんで、あと攻撃食らっても溜まるね。どこ行った？あれ？あ、いた。攻撃するときは一瞬隙ができるんですね。お、ザコ来た。あ、溜まりましたね。ぶつけてやりたいと思います。いけい。お、すげえ効いてる。カッパに、カッパの頭にバチコーンってね、ぶつけてやりますよ。俺攻撃中危ないね、これ。ちょっと紙一重になる。ほい。で、次は上のパターン。上のパティーンじゃないですか、これ。上のパティーンなんでね。これなんだ。とりあえずちょっとかっこよく見せるような動きをしていきたいと思います。 OK。 丸ボタンとスティックだけですけど。カッパ、おザコ来た。ゲージが溜まりましたと。あと必殺技2回ぐらい当てればいいかな。なんかめっちゃ出てくるね。必殺技出した時に消えちゃったら嫌だ。出てきた、カッパ。いけ。うん、やめよう、やめよう。危ない、もったいないとこだった。近づくと消えるのか、おそらく。今だ。攻撃のタイミングに合わせて。いいじゃないですか。お、めっちゃゲージ溜まってる。いけ、今だ。え、めっちゃ食らうじゃん。ラスト、あと一撃だね。もうここでしょう。はい、終了と。よし、カッパを撃破しました。カッパ撃破と。じゃあですね、ここを浄化して今回は終わりたいなと思います。多分これでルスさんと会えるんじゃないですかね。で、ムービーが入るって読んでるんで、そのムービーを見終わって終わりたいと思います。これは？周りは特にないんで、真ん中か。真ん中に行って、パルスを放つと。さあ、ルスさんってどんな人なんでしょうか。なんかおばあちゃんみたいなのを想像してるんですけど、どんな人なんでしょうかね、ルスさんは。
You made it. I think we found Mr. Russo. Come on, this way. 来て、こっちよ。お、消えた。これは？あ、直して経験値。経験値もらえるのかな。そういうわけでもないね。あ、何なんだろう。あ、経験値か。経験値入ったね。さあ、気になるルスさんに会いに行きましょう。絶対おばあちゃんだと思うんですけど、皆さんはどう思いますか。これでね、おばあちゃんじゃなかったら、ちょっとなんか、拍子抜けしちゃうな。着いた。やっとあの高い展望台にたどり着きましたと。はい、やっぱりムービーと。来た来た、ルスさん。さあ、どんな人かな。友達のケイナを連れてきたよ。ん？案外細身ね。思った以上に細身でしたね。なんか弓持ってんじゃん。And the land was once in perfect balance. But like all things, the mountain shrine follows a natural cycle. One that our village struggled to understand. As the shrine's power began to fade, a devastating famine struck our village. Taro lost his parents, and he was left to take care of Benny and Saya.I should have done more to help Taro. And now I can only watch as his spirit struggles. We can still help Taro, Russo. There's a relic covered by the corruption at your house. But I need a way to break through. That weapon you carry, I sense it holds a deeper power. The staff belonged to my father.It's been in our family for generations. He must have been a great spirit guide. I may be powerless against the corruption, but I can teach you a new way to fight it back. To a trained archer, the bow is simply an extension of the body.Spirit guide staff is no different. Ground yourself. Feel the energy of the mountain. Draw on its power.弓使えるようになるのか。え、めっちゃいいやん。おお。撃て、ケイナ。放った弓。おお。ほうほう。ちょっと練習してね。じゃあ終わりたいと思います。やった、弓も増えんの。面白くなってきたな。おい、 L2 で構えて R2 射撃。おお、すごい。コントローラーの振動がすごい。弓引いてる感じする。すごいね。おお、すごい。やったね。ということでですね、今回はこの辺で終わりたいと思います。最後までご視聴本当にありがとうございました。ではまたケイナは続き、来週の水曜日、毎週水曜日はケイナの日ということでやっていこうと思います。でケイナが終わったら、こんなゲームやってほしいとかあれば気軽にコメントいただけると嬉しいです。それでは最後までご視聴本当にありがとうございました。ボスビックでした。さようなら。